こんにちは、グラニューモールです。ということで久々の実写なんですけれども、最近ね、まあ激辛以来実写ちょっと撮ってないんですけど、ちょっとね、まあ、環境一新したので、それもちょっとお見せしたかったっていうのと、あとカメラのね、カメラも新調したので、ちょっとそのテストというかどんな感じかなっていうのをちょっと動画にしたかったっていうのもあって、今回動画を上げさせていただいております。まあね、あの最近はちょっと実況の方も多くなって、まあ、限定公開っつってね、あの見ていただいた方はまたあの残ってるので履歴とかから見れるんですけど、見ていただけなかった方はちょっと見れない形になってるんですけれども、まあ、別に隠すわけじゃないんですけれども、まあね、ちょっと本当にあの支持してくださってるというか、まあ、定期的に見てくださってる方向けのコンテンツをちょっとね、定期的に上げさせていただいております。最近はまあ別にその新規の方でもたまたま見られたらね、あのライブやってる時は見れるので、誰でもそういうちょっとね便利な機能をちょっと大いに活用させていただいております。まあね、親知らずもね、最近はようやく落ち着いてきて、だいぶ良くなってきたんですけれども、まあね、ちょっとぼちぼち筋力トレーニングとかもね、いろいろやっていきながら、有酸素とか、体力とかつけてね、フィジカル体力つけて、まあちょっと実況とかね、まあいろいろやっていけたらなと。まあ一応ね、最終回っていう風にしたかったので、激辛ビヤング。あれなかなか命かけたんでね、あれ見ていただけたら結構嬉しく思います。まあね、そんな感じでこれからもまたなんかやるかもしれないですけども、末永くね、よろしくお願いします。久々に動画にできてよかったです。まあ、テストがね、9割なんですけれども。いや、嬉しいっすね、普通に。そんな感じで。あとなんか言うことあったかな？なんか言うことあったのも後付けで。後付けでつけとくわ。普通にテストっす。グランドニューモールからの、モールくんからのメッセージとかにしとくわ。普通にタイトル。簡単なやつなんだね。シンプルにすればいい。あ、まあ、そうだ。髪の毛の方もついにね、超久しぶりに、ニューモールだと多分初めてかな。ニューモールで黒髪の頃あったっけ？なかった気がするけど、ついにね、長い時を経て黒髪に戻ったのでね、ちょっとそちらもお見せしていけたらなと思っております。この後ちょっと帽子取るんで、お披露目です。まあね、そんな感じでグランドニューモールでした。ご視聴ありがとうございました。また見てください。 See you next time。超久々の黒髪。もうなんか帽子邪魔だからこれでやっとこうかな。普通にめんどくさいし、こっちの方がウケいいかもね。うん、本当に髪縛ってやろうかな今度から。それではモールくんでした。ご視聴ありがとうございました。また見てください。